ホロ、なんじゃ。落ち着いてくれ。落ち着いておる。こんなにも頭が巡っているんじゃからな。主、与一のことを前から知っておったな。じゃろうな、そうじゃろうな。主はワッチと出会った時からそれを知っておった。そうであればいろいろ説明がつく。ホロ、主は哀れでか弱い子羊が好きじゃからな。何も知らずとっくに滅びた故郷に帰りたいなどと言っておったワッチはどうじゃった。間抜けで可愛かったじゃろ。哀れで愛しかったじゃろ。だからわがままも許して優しくしてくれたのじゃろ。ニョヒラから勝手に帰れと言ったのはもういい加減飽きたからなのかや。ホロ、ワッチは一人になってしまった。ワッチの帰りを待ってくれる者はどこにもおらぬ。ワッチは本当に一人になってしまった。俺がいるだろう。主はワッチのなんじゃ。いや、ワッチは主のなんじゃ。嫌じゃ。ホロ、もう一人は嫌じゃ。なあ主よ、あっちを抱いてくれれ。ホロ、あっちはもう一人じゃ。じゃが子ができれば二人じゃ。今のあっちはほれ人の形をなしておる。ああ